家康様へ。強くなれたのか。
指一本触れさせぬ。レオン。無理をするなレオン。無駄に命を散らすでない。いいえ、私はレイガルド帝国軍清流騎士団長です。その任務を最後まで務めさせてください。注意、感謝するぞ。はっ。行くぞエルヴィン。レオン、もうやめろ。これ以上帝国に尽くすのは無意味だ。男ならば一度定めた道を簡単に変えるわけにはいかぬ。そして私は帝国に尽くしているのではない。お願い、もうやめて。それ以上は無理だわ。無理は承知だが、ただじっと黙って見ているわ。この体が動かなくなるまで、最後の最後まで我が必殺剣我が敵を撃て。我が敵を撃て。傷を癒したまえ。我が命に従い、その姿を表せ。
終わった。